はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。俺の塩の使い方を教えてほしいというコメントをたくさんいただきます。ということで今日は皆さんから DM とかで寄せられたレシピなども参考にして俺の塩を使っていろいろ試してみます。すでにご購入いただいた方やこれから使う方、今購入を迷っている方などぜひ参考にしてもらえたら嬉しいです。それでは早速やっていきましょう。俺の塩島田とは、ホルモン島田が究極の調味料を追い求め、たどり着いたスパイスソルトで、クラウドファンディングでは当初の目標を大幅に超え、達成率 4093%、2719 人の多くの方たちに応援購入をいただきました。ご支援いただいた方、改めてありがとうございます。肉にかけてよし、魚にかけてよし、これ舐めながら酒飲んでもよし、料理の味付けや、いつもの料理にちょいがけで、隠し味にももってこいの和洋中どんな料理シーンにも使用することができる万能スパイスです。今日はそんな俺の塩を使った本当に簡単手抜き、冷蔵庫の余り物とかにちょっと使えるレシピをご紹介します。一人暮らし初心者の頃にこんな調味料に出会いたかったです。まずはチャーハンです。玉ねぎをみじん切り、ウインナーも細かくカットしておきます。熱したフライパンに油を引き、ウインナーを炒めます。そこに玉ねぎを投入、軽く炒めたら卵を流し入れます。そこにご飯 180g を入れてさらに炒めていきます。ここで俺の塩小さじ1と醤油小さじ1を入れます。調味料はなんとこれだけです。ここにごま油を加えてもいいですが、これだけでも十分美味しいです。お皿に盛り付けてネギを散らせば完成です。これぞお手軽チャーハン。ニンニクとブラックペッパーが効いています。具材を変えたりしてもいろいろバリエーションが広がりますね。次はサラダを作っていきます。しかも2種類です。そうなんです。サラダにも使えちゃうのが俺の塩島田なんです。ボウルにキャベツ 100g、ツナ好きなだけ、今回は 50g です。マヨネーズ 30g、俺の塩小さじ1を加えて混ぜ合わせます。お皿に盛り付けパセリを振りかければ、これでお手軽コールスロー風サラダの完成です。もう1種類サラダを作ります。俺の塩小さじ1、酢小さじ2、醤油小さじ1、ごま油小さじ1で好きな野菜の上にかければ俺の塩サラダ完成です。まずは俺の塩コールスローからいただきます。パンに挟んでサラダサンド的な食べ方も良さそうです。これもお好みでコーンを入れたり人参を入れてもいいですね。こっちのサラダもありですね。酢、醤油、ごま油だけだと中華っぽいドレッシングになりますが、俺の塩を入れることでハーブの香りが洋風っぽさも加わります。スタッフも納得の味です。次はカレーチャーハンを作ります。玉ねぎをみじん切り、ニンニクもみじん切りにします。人参も細かく、フライパンに油を引いて、ニンニク、玉ねぎを炒めます。人参、豚ひき肉も入れます。そこにご飯 180g を入れます。俺の塩を小さじ1と1/2に、カレー粉大さじ1で炒めていきます。バターを1かけ投入し、全体を炒めたらお皿に盛り付けます。最後にパセリを振りかけて完成です。カレーとももちろん相性がいいですね。本格的なカレーの味付けとかに使うのも良さそうです。どんどん行きましょう。続いてはシンプルなチャーハンです。熱したフライパンにバター1かけ、ご飯 180g を入れて軽く炒めます。ここに俺の塩を小さじ2入れて全体を炒めます。お皿に盛り付けて完成です。これでいいんだよな。俺の塩にはフライドガーリックとローストガーリックが入っているので、これだけシンプルでも十分ですね。これは究極の手抜きです。結構ブラックペッパーが効いていてスパイシーなので、俺の塩を小さじ1、塩少々とか醤油小さじ1とかに変更して味を調整してみてもいいですね。おつまみも作っちゃいましょう。フライパンにごま油を引いて、俺のニンニク小さじ1、唐辛子少々、そこに枝豆を 100g 入れます。軽く炒めたら俺の塩小さじ1を加えて全体を和えます。お皿に盛り付ければ完成です。これはビールだ。ちょっと待っててください。これだけで贅沢な気分になれます。夏の定番つまみに立候補させてください。必ずいい仕事してみせます。自分の指までつまみになりますね。お次は俺の塩焼きそばを作ります。フライパンに油を引いて豚バラ肉を炒めます。そこにキャベツなどのカット野菜を炒めてボウルに
旦移しておきます。同じフライパンで焼きそばの麺を両面焦げ目がつくくらい焼いていきます。そこに先ほどの具材を合わせます。軽く水を加え、俺の塩大さじ1を入れたら全体を炒めます。お皿に盛り付けて完成です。普通の塩焼きそばよりジャンク感が増しますね。毎週土曜のお昼はこれがいいですね。お好みで一味とかを軽く振りかけてもいいですね。ここでスープいっちゃいましょう。俺の塩中華スープです。鍋に水 300ml、玉ねぎ、わかめ、俺の塩小さじ1、醤油小さじ1、ごま油を少々、器に盛り付け万能ネギ、ごまを振りかければ完成です。落ち着く中華料理屋で出てくるわかめスープですね。ここに卵を落として卵スープにしてもいいですね。全体的にしっかり胡椒が効いているので大人のスープですね。続いてパスタを作ります。フライパンにオリーブオイル、ニンニク、唐辛子を入れて香りが立ったらアサリを入れます。白ワインを少々追加し、アサリが開いたらパスタの茹で汁を入れます。パスタが茹で上がったら投入し、俺の塩小さじ1を加え絡めます。お皿に盛り付けてパセリを振りかければ完成です。ブラックペッパーとガーリックにアサリの旨味が加わってシンプルなのにお互いの良さを最大限に活かしたパスタに仕上がりました。アサリがなければシンプルにオイルだけのパスタでもいいですね。最後は俺の塩麻婆豆腐です。ネギをみじん切り、ニラも細かく、絹豆腐を一口サイズにカットしたらボウルにお湯、島田の塩小さじ1と1/2、酒を小さじ1を混ぜ合わせておきます。熱したフライパンに油、おろし生姜、おろしニンニク、豚ひき肉を炒めます。そこに酒小さじ1、俺の塩小さじ1/2を入れ全体を炒めます。先ほど合わせたスープを投入し、沸騰したら水溶き片栗粉を大さじ1と1/2、豆腐、ネギ、ニラを一緒に煮込みます。ラー油をかけてお皿に盛り付けます。最後に万能ネギを振りかければ完成です。これはおすすめです。ブラックペッパーのピリッと感と、ここに山椒を加えてもありですね。ライスにぶっかけて書き込みたくなります。はい、ということで簡単に誰にでもできる料理をいろいろと作ってみましたが、ご家庭にある調味料と俺の塩島田があればシンプルな料理も本格的になります。他にもこんなレシピがいいよとか作ってみたなどありましたらぜひ教えてください。Twitter や各種 SNS の投稿もハッシュタグ俺の塩島田でお待ちしております。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。俺の塩島田いかがでしたか？現在もまだご注文受け付けていますので、もしよろしければご注文お待ちしてます。予定の数量がなくなり次第終了とさせていただきます。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。